タートダンポーどうもかしです。今日金曜日の夜やねんけど、仕事から帰ってきて、今日調子良かったから、久しぶりに走りに行こうと思って、走りに行ってん。まあ走りに行ったって言ってもまあ別にほぼ歩きやったけどさ。ほんで、やっぱ夜気持ちいいやん、最近マジで。まあやっぱ、夏は夜みたいな、考えた人賢いなと。いや別に賢くないわ。その通りやなと思いました、本当に。やっぱ夏気持ちいいっすよね。まあそれどうでもよくて、で、ずっとね、北の方に歩いててん。まあ方角どうでもいいんやけど。ほんで、ちょうど2キロぐらいのとこ、行った時に、雨降ってきて、うわーだると思いながらもちょっと歩いてたんやけど、そっから急に強い雨変わったから、セブンイレブンでね、雨宿りさせてもらいました。で、さすがにさ、土砂降りっていうか、ゲリラ豪雨。めっちゃ雷もずっと鳴ってったっていうか、光っててん、ずっと。で、ゲリラ豪雨やん。だから通り過ぎてほしいと。いつか弱くなるよなと思っててん、ずっと。多分なる。まあみんな知ってると思うけど、多分なるやん。まあでも実際になるかどうかわからへんからさ。まあずっとセブンイレブンで待ちながらずっと不安やってん。いや、俺濡れるんは別にええんやけど、まあその濡れた後家帰ってきた時に家の中が濡れるんが腹立つんやな。まあそれ濡れるんが嫌ってことなんやけど。ほんで、いつ弱くなるんかなずっと待っててん。もうこれ弱くならへんかもなと途中から思い出してさ、なんか最近も登場だったやん。なんか、地下鉄冠水したみたいな。いやもうこのゲリラ豪雨の中出て行った方がいいんかなとかも時間の無駄なんかなとか思って。で、そこで目の前にさ、めちゃくちゃ走ってる人思ったわけ、一人。ゲリラ豪雨の中。いやーどうしようかなと思って。俺次なんかこういう人来たら、その人の後ろついていこうと思ってたんやけど、そのまま来ずに、セブンイレブンの雨宿りしながらさ、ずっとイヤホンして音楽聴いてて、乗ってたわけ。もう嫌な情報どうでもよかったな。で、そしたら、急に雨が弱くなりました。いやー、気持ちよかったですね、あれは。モーセが、海がパッカーンって割ったみたいな感覚でした。多分、ああいう感覚やったんやろな。知らんけど。ほんで、もう気持ちよくなってさ、もうそっからはもう、ひたすら家に向かって走りました。まあ2キロとかなんで、そんな、全速力でもないからさ、ちゃんと家に帰ってこれました。いや、マジで、助かりました。天気ありがとう。やっぱお前はいつも俺の言うこと聞いてくれるわ、ほんま。これからも頼むぞ。はい。ということで、どうでもいいんやけど、天気に勝ったということで。いや、勝ったって。ちょっとなんか対抗心むき出しにすんのよくないか、天気に。友達の天気くんがね、また僕の言うこと聞いてくれたということで、嬉しかったです。というわけで天気、これからも頼りにしてるぞ。というわけでみんなも、天気と友達になって天気に言うこと聞いてもらおうぜ。ほな、バイバイ。